はい、今日もヒャドゼシカでムーンブルクの王女占いやっていきましょう。なんだか胸がドキドキするわ。一族の誇りをかけて、セイニャは今圧倒的に強い。でも高校だから、まあいいでしょう。ヒャドもいいし。セイニャ相手に、これ悩ましいな。フローラでも行きたい。私のターンですね。お会いできて光栄です。わかんねえな。相手のパターンが読めないけど、最初にあれをやってこなかったから、ムーンブルク。ムーンブルクってなんかあったっけ？やることをやりましょう。あれでイブキの方がいいんじゃないかっていう。どれにしましょう。任せてください、めっちゃ進めてどうする気だ。超遠にやられてしまった。はあ。さあ私のターンよ。ああすげえいいのが来た。これは素晴らしいのが来た。私のターンですね。でもあったが、まあ、あーこいつ狙い撃ち好きなんだ。困るな。さすがにこれは殺さないとだな。どっちにしちゃおっかな。これが一生取れないんじゃないかっていう。これが一生取れないんじゃないかって僕は思うんだよね。マドルーパいいよ。マドルーパどれにしましょう。仕事しろマドルーパ。なるほど。ホイミなら任せといて。チョメおいで。で回復すればって感じか。みんな頑張って。やれることをやりましょう。さすがにこれは厳しいか。ツボで行ってみるか。いっぱい呼んじゃうわよ。プラチナキングやエルギオスもいいね。プラチナキングをやつがやるには、あれも1点ダメージ1点ダメージ回復とかセイニャとかあるか。いいか、プラチナキングでいってみよう。さあ相手はどうしてくるかな。いやまずこれ引いてからにしよう。悩ましいです。これなら。いやね。そろそろ決めないとね。セーニャがあると僕は負ける。全体ダメージ入ってセーニャ以外でお願いします。私のターンですね。この3点、この1点ダメージっていうのがきつい。せいには来るな、これ。これはでも生き残ればまだマシかなって感じ。エルギロスの方が良かったかな。でもニードルラッシュとか食らうのはちょっと嫌だったんだよね。
まい。からのシャール。セーニャさんとは一度お話ししたいと思ってたんです。癒しの波動。そうやってはこの呪文はどうでしょう。殺せないんじゃない。この呪文はどうでしょう。この呪文はどうでしょう。この呪文はどうでしょう。はあ、しかし殺せない。やあみんな、あ、さらに回復して。この呪文はどうでしょう。うめえ。まさかこんなにうめえとは思わなかった。これを殺して、やつを殺して、ああ、そういう手もあるのか。面白いね。少しは役に立てたかな。決めないとね。へい。それ。そんなひどい。やつを守りましょう。こいつだけは食らわないという。向こうのセーニャコンボはどうにか防いだ。行きます。面白いコンボだったね。でもこのマドルーパが一生殺せないっていう。方向に持っていく。次壺でいいでしょう。うまく扱えるでしょうか。それ。こういう時は。しかしこの一雨が入らない。じゃなかった。行きます。やれることをやりましょう。そのくらいこの2点叩いておきたい気もあるけど、まあ壺の方が強いだろう。いっぱい呼んじゃうわよ。メラルトン、カメゴンレジェ、これ4回クリアして2点、まあ2点ぐらい入るだろう。入らなかったらちょっとゴミだよこれ。私たちにルビス様のご加護を。よしよしよし、やったやった。これはまあまあどうしようかね。いいでしょう。もうできる。さあいい感じですけど、マドルーパーは一生倒せないという方向で持っていく。ニードルラッシュだけは嫌なんでね。あー、ウドラーか。それも強いな。私のターンよ。あ、でもこれ復活しない。復活しないウドラーならば別に、まあ、どうしようか。先切っていい。さあ、来なさい。もういいね。メラミ、メラミとメラゾーマが来た。さあほぼ終わりだが、さあどうする。どれにしましょう。これ殴るにも辛いでしょう。行きます。カバの。シャール、
及ばずながら全力を尽くします。 いいやつが出てきたな。しかし15点盤面。マドルーパーが倒せない。おぉ、セーニャか。自称セーニャ。それでも全処理まではいかないでしょう。ああ、だからこれ全体1点っていうのを使いたいのか。あ、これとセーニャを組み合わせたいってことか。だからアイテム回さないんだね。この呪文はどうでしょう。消え失せなさい。からの癒しの波動。これ回しても別に何も起こらない。やれることをやりましょう。はい、諦めてくださいと。はい。もう私にはどうすることもできません。当たりはガメゴンレジェンドだったかなっていう感じですね。はい。面白いね。ムーンブルクのレベル2の1点ダメージをセーニャとシャールのコンボに使いたかったって感じだね。ちょっと新しいタイプだったけど、まあそんなものよりも普通にローレシアとシドの方が強いだろうという感じですね。まあでもダイヤの下の方だからいろいろお試ししたかったんだろうなというところは見つけて見えます。では、次魔剣士対魔剣士の勝負を見ましょう。これだね。地獄の苦しみを与えてやろう。スリーブはあれ、すげえ特別なやつだね。高校はなかなか良い。まあ、フローラは先行で、手札がどうにもならないっていう時に無駄、まあ、枚数引くためにも使いますね。なかなか私のターンよ。何にするかな。高校でピサロが相手の時はもうフローラいらない。おお、珍しい。ムーンブルク最近流行ってんのか今。まあムーンブルク総理を見て、ムーンブルクやれることをやりましょう。ピサロか。しかしやることがない。仕方なく沼地の毒素を出す。私のターンだ。なぜそこに出したし、ここ真ん中の方がいいな。自倍ダイジャーとかいるから真ん中の方が難しい。珍しいね。パピラス引きたいと。これちょうどいいカードがまたセクシービーム刺さるな。毎回刺さるときは本当に刺さる。あんまピサロに2以下のやつっていないんだけどね。パピラスなんて出しちゃったからちょっと。本当はメドローは使わないとってところだったんだけど、エクシビムで済んだのなら美味しい。しかもワンドロー。何にするか。このまま出してくれてたらもうメドローはでいけたのに。これはちょっと悩ましいな。ないんでなんかさすがにマキャド使うわけにはいかない。次、これ難しいな。スタークとホメロスは倒せる。7点はちょっと用意しとかないといけないね。だからマヒアドと、また来たよ。マヒアドとグレンは絶対取っとかないといけないね。7点ダメージ与えないといけないから。スターク、ホメロス、あーなるほど。そういうのを使いまくってテンション進めて、アクション、ああ、ちょうどいい。これは気持ちいい。気持ちいい、メドローは。私のターンよ。メドローは。次が辛いな。スタークとかなんか出てきたら。悩ましいです。これがいいと思います。チャネリングゴミ。なんでこうチャネリングばっかり出るんだよな。なんか元の参照にしてるのが多分ね、今日の日付とかだと思うんだよね。日付を参照にして。この俺が直せない。これ貴様らを直々に葬ってやろう。なんか同じようなのがよく出るよみたいな。邪魔はさせぬぞ。
これが闇の力だ。なんでなんだろうね。前はなんだっけ。ああリーゼルと引き打ち。ずいぶんイメチェンしたわね。すいませんね。倒せる方法がなかったんだが、まあ壺を使うしかなかったんだが。これは気持ちいい。無だ。さあこれが倒せますか。ああまたいいやつが来た。またセクシービームが効く。ごめんなさいねセクシービーム。これはちょっと申し訳ないな。2回目のセクシービーム。そんなにセクシービーム入れるかよって。で地獄でいいでしょここは。こういう時はさあ何が来る。クモついね。そこへにリーズレット殴った後クモついてもいいかもしれない。素晴らしい。今日の当たりカードはセクシービームか。さてどうしましょう。ああ全体2点ある、なるほど全体2点ある。だったらやっぱ供物してもよかった。少しは役に立ってみせろ。おおうまい。毒に蝕まれるがいい。でも残るからなこれも。それこそ供物だな。やれることをやりましょう。ああ諦めた。認めたくない。まだ諦めなくてもいいと思うんだけどな。さすがにセクシービーム2回じゃう悔しいよね、はい、ということで今日は、3周年記念のログインボーナス最終日7日目でレジェンドレア確定アドベンチャーパックをもらっているんでそれを引いて終わりにしましょう。アドベンチャーなんでね、今使えないのが来るかもしれないが、なんか来ると思うんで、勇者専用限定パック。確定、レジェンドレア確定。レジェンドレアはすべてエースカード。さあ何か来るぞ。今持ってないのは、元の鎧かなが欲しいかな。さあ何か来るか。来てくれ。どうでもいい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 。来た！さあ、お願いします！来たー！持ってない！やりました！強いぞ。ちょっと見てみましょうか。召喚者の死亡時、敵リーダーに3ダメージ。味方リーダーのテンションプラス1。もう出し毒っていう感じですね。やりました。ありがとうございます。持ってないカードが来たので、満足ですね。はい。ありがとうございます。